はい、皆さんこんにちは、こんばんは。今回もね、ちょっとガシャッとねやってきたんですけども、いつものね仏像シリーズとは全く違うものをねガチャッとやってきました。カプセル全体はこんな形でね、なんか漢字がねごんべんに、これ西に早いかな、なんかねこんな浮き出し文字がね入ったカプセルになってますけども、今回はね何をやってきたかというと、もうねここにちらっと見えてるんですけども、ピンマイクというやつをねやってきました。なんかねちょっと面白そうだったんでね、興味本位でちょっとガチャってみたんですけども、どんなものなのか早速ね開封していきたいと思います。はい、それではねカプセルを開けていきましょう。パコッと、ね中身はねまたねちょっと後でね詳細を見るとして、まずねちょっとこのパンフレットっていうかな、冊子を見てみましょう。ここにピンマイクアクセサリーということで、全6種類、シール付き1回300円ということで、こんな感じでね、まあ、ピンマイクですね、いわゆるね、ラインナップがこんな感じで全6種類で、どうもねピンのここのねモフモフのとこの色違いと本体の色違いということで、本体は黒とパープルと濃いブルーですかね。で、ピンのね、このマイクのカバーのところの色がね6種類あるということです。タイプがアルファベットで売ってますね。 A タイプ、 B タイプ、 C タイプ、 D タイプ、 E タイプ、 F タイプということで、なんかね注意書きがありますよ。本商品に実際のマイクの機能はございません、アクセサリーとしてご使用くださいということなんで、ピンマイクと書いてますけども、あくまでもまあ飾りですよということで、ダミーですね。まあピンマイクを模擬したおもちゃですよということです。で、付属のシールで、本物感覚アップということで、本体になんかこうシールをねペタペタ貼るというようなことみたいです。はい、裏側は特にありません。ピンマイクアクセサリーということで、ほにゃららほにゃららと注意書きが書かれてます。で、もうすでにね先ほど透明カプセルの中から見えてましたけども、私が当たったのはこの赤いね、赤いモフモフなんで、タイプ A というやつがねどうも当たったみたいです。じゃあ早速これね、開けて見てみたいと思います。はい、本体はこんな感じでね包まれております。ナイロンビニールをねポチッと落とって、中身を出していきましょう。よいしょ。まずね本体のねボディ部分がこんな感じになってます。それからピンマイクのねマイクの部分がこんな感じで、クリップなんかもついてますね。はい、で付属のシールということで、シールこんな感じで、これね日本テレビじゃないですね、これメキテレビになってますね。持ち出し禁止とかね、 B スタジオとか、なんかこんなね、マイクの仕様とかね、こんなシールがねあります。本体の方ちょっとね、詳細を見ていきましょう。KC の0925というなんかね模擬した型番でしょうか。はい、マイクロフォンレシーバーということで、これまあレシーバー本体のようですね。で、側面はこんな感じ。特に何もありません。底も特に何もありません。で、上側にですねなんかいろいろあります。ボリュームを模擬したねダイヤル、それからパワーの LED ですね。それからマイクのオンオフスイッチを模擬した、これ特に切り替わりません、ダミーなんでね。それから 3.5 ミリイヤホンジャックのところね、これのポートがあります。この相手のねプラグを挿すんでしょう。まあ結構ね、ダミーにしてはいい感じで模擬されてるんじゃないでしょうか。それからまあ本体にこうクリップがねついております。特にこれクリップなんかできるかっていうと、普通に挟まるだけというような感じですね。あとここに本体のバッテリー入れのね、模擬した蓋がありますけども、特になんか開く気配はありません。まああくまでもおもちゃです、開きませんこれね。ここにね蓋ありますけども、はい。でこれがマイクの方ですね。マイクの方ちょっとこれハーネスをちょっと剥がしてみましょうかね。ピロピロピロっと、これゴムなのかな、ゴムですねこれね。ピロピロっと剥がします。はい、
まあ、ピンマイクということなんで、本当にピンですね。はい、こんな感じでピンマイクをね、模擬されてます。モフモフ取れるのかな、これモフモフ取れるのかな、モフモフ取って中身が、おー、マイクがね、マイクがもう模擬されてますけども、これ本当におもちゃ的な感じのマイクですね。でもまあ結構おもちゃにしては模擬しっかりできてるんじゃないでしょうか。まあ一応こう形としてモフモフをねかぶせておきましょうね。これがあるとなんかね、ちょっとレトロ感が出たね、ピンマイク的な感じになってます。で、ケーブルの部分がこういう風になって、結構長い感じで、ケーブルがね、これ何センチぐらいでしょうか。30センチぐらいあるのかな。で、まあ、ここに 3.5 ミリイヤホンジャックがあるので、ここのね、ジャックのところに、あ、これね、結構柔らかいですわ。今、ふにゃっとなったけど、これ結構柔らかい。うん、ここ硬いのかなと思った。これ軟質のプラスチックですね。はい、これをここにまあプチッと刺して、まあ使うということですね。はい、じゃあまずね、これ実際につけてみる前に、せっかくこのね、シールがあるので、シールをね、ちょっと本体に貼ってみようかなというふうに思いますので、ちょっとね、待ってください。はい、本体にね、シールを貼ってみました。ここの冊子に載ってたね、例題を見ながらちょっとね、これは全部貼ってないみたいですけどね、ちょっと似たような感じでね、貼ってみました。メキテレビのね、持ち出し禁止と、備品なんでね、持ち出し禁止というような感じで、あとね、この本体のシリアルやナンバーとかね、あとまあ、B スタジオの4つ目のね、ナンバー4ですよ、ということで、まあ、こんな感じで裏にね、貼ってみました。はい、じゃあね、このピンとね、合体させて実際に私のね、服にちょっとねつけてみたいと思います。はい、私のね服にねピコッとこうね取り付けてみました。こんな感じで、本体はね、これはまあベルトのね、ところにこう挟むとかね、服のどっかね後ろにね、ポコッとこう入れとくとかっていう感じでね、持っておくとこんな風にリアルスティックにね設定できるんじゃないかなと思います。面白いですね。結構ね、このダミーながらもね、しっかりピンマイクを主張してて、いい感じになんかね、こう模擬できるんじゃないかなと思います。まあ実際にね、カメラの内蔵マイクなんかで撮ってて、まあこういうピンマイクをお持ちでない方もね、ちょっとダミー的にこういうのつけてみて、カメラのね、内蔵マイクで撮ってみるというようなね、まあ、感じで、ね、結構雰囲気を醸し出すこともできるんじゃないでしょうか。はい、なかなかこれね面白いですね。これパッと見こういう風に見ると本当になんかテレビ局の人がつけてるようなピンマイクに見えるというような、まあそういうねおもちゃのガシャポンです。はい、いかがだったでしょうか。なかなかこのピンマイクのガシャポンね、ちょっとこう雰囲気を出すにはね、こんな感じでいい感じで全6種類ありますけども、私が当たったのはタイプ A ということでね、こういう赤いねモフモフのタイプでしたけども、なかなかこれね、結構いいんじゃないでしょうかね。本当にピンマイクをお持ちでない方もなんかあたかもピンマイクをつけてる感をまあ醸し出せるというね、まあ仮想アイテムの一つとしてね使えたりなんかするんじゃないかなと思います。はい、ということで今日ご紹介したのはガシャポンのピンマイクアクセサリー全6種類のうちタイプ A ね、ご紹介しました。興味ある方ね、お近くの、おもちゃ屋さんとかね、スーパーのガシャポンコーナーね、ちょっと覗いてみてください。もしかしたらこのね、ピンマイクアクセサリーあるかもしれません。はい、ではまた次回の動画でお会いしましょう。それじゃあまた。このチャンネルが気になった方はチャンネル登録をお願いします。グッドボタンね、パッドボタンね、コメントなんかをいただけるとね、今後の動画の参考になりますので、よろしくお願いします。それじゃあまた。